20歳の緑色担当7期生貝月らなです。私がリンクになったのは元モーニング娘さんのさやしりほさんがきっかけでした。あるテレビ番組で私と同い年だったさやしりほさんが何度もオーディションで泣きながらも合格していく姿を見て、私は衝撃を受けてアイドルというものに興味を持つようになりました。そこで私はいろんなオーディションに参加するようになりました。でももちろん一発で合格するわけじゃなくて、何度も何度も不合格落ちて悔しい思いをたくさんしました。でもその悔しい思いが逆に私の負けず嫌いな心を燃やしてくれて、絶対に受かるまで挑戦し続けてやるっていう気持ちで何度も何度も挑みました。そしてやっと合格できたのがこのリンクの事務所でした。でもすぐにリンクのメンバーになれるわけじゃなくて、研究生っていう下積み時代を過ごすことになりました。夢を叶えることがこんなに難しいことなんだってすごく実感した瞬間でした。研究生時代を1年半過ごして、やっとリンクのオーディションに合格して、やっとやっとリンクになることができたんです。今はリンクになって2年半経ちました。今こうしてリンクでいられるこの時間が私にとってはすごく幸せです。私は今リンクにいられていることがすごく嬉しいです。この毎日が私にとっては夢を叶えられている瞬間なんです。リンクとしてどうなりたいか、将来の夢は、今のままで満足しているのって聞かれたらそうじゃありません。もっとリンクのファンを増やしていきたいし、ラナの推しも増やしていきたいし、みんなでマリンメッセに立つっていう夢も絶対に叶えたいです。でも私は今リンクに入れるこの瞬間を、この1分1秒を大切にすることが私の叶えたい夢なんです。リンクで一番不器用な私を支えてくれるリーダーの千秋さん、いつも私が落ち込んでる時に何も言わずにそっと手を差し伸べてくれるゆうみさん、常識知らずの私にたくさんのことを教えてくれたあさかさん、いつも後輩メンバーを誰よりも見て厳しく指導してくれるさくらさん、研究生時代から一緒に頑張ってきたまいなちゃん、気づけば何かと一緒にいることが多いちさ、すごく優しくてラナをたくさん笑わせてくれるリオナ、私を一番に慕ってくれていつも一緒にいてくれるミユ、大好きな8人のメンバー、そしてライブに来てくれたりわざわざ遠征してくれたり、ツイッターやインスタグラムでいいねをくれたり、リンクを広めるために一緒にポスターを貼ってくれたり、協力をしてくれるファンの皆さん、緑のペンライトを振って緑のコーディネートをしてラナの活躍を喜んでくれて、ラナのどうでもいい話もいつも笑って聞いてくれるラナの推しの皆さん、こんなに大切な人たちに出会わせてくれたリンクっていう居場所が私にとってとても大切な場所です。
このリンクにいられるのは応援してくださる皆さんのおかげです。いつも本当にありがとう。ラナを毎日リンクにいさせてくれてありがとう。もっともっとみんなと思い出を作っていきたいし、大きなステージに立ちたいし、いろんな景色を見ていきたいです。今のままで満足しているわけじゃなくて、目標を追いかけながら走っていきたい。でも今の幸せは毎日感じていたい。だから皆さんにずっと応援していただきたいです。これからも皆さんとずっとずっと一緒に過ごしていきたい。私がもしこの曲でセンターになったら、私が感じている、皆さんのおかげで感じられているこの幸せを皆さんの幸せに変えて、皆さんの笑顔に変えられるような、そんな一曲を作りたいって思います。なかなか言えない自分の思いをこうやって皆さんに伝えることができるこの機会に、このミッションを通して貝月ラナをもっとたくさんの人に知ってほしいです。不器用でいつも冗談とか変なことを言ってごまかしてしまう私だけど、リンクへの愛、そしてファンの皆さんへの愛は誰よりもあるって思っています。だからこの大好きなリンクで私はセンターを務めてみたいです。私がセンターの曲で皆さんに幸せを、笑顔を届けたいです。長くなってしまいましたが、これが私の思いです。これからもリンクに、ラナに皆さんついてきてほしいです。これからも応援をよろしくお願いします。貝月ラナでした。